兵庫県は神戸市にやってまいりましたよさこいチームかざみどりと申します。我々の演舞のテーマは洋の街神戸ということで、この開催地である神戸をテーマにした演舞となっております。皆様に神戸のファンになってもらいたいと、そう思いながら今から演舞させていただきますので、この思い届けばいいなと思います。それでは皆様、手拍子心拍子のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。なるレッツビーコール。静かな水面を染める夕暮れ、花揺れる。ジャズの音色に溺れ酔いしれ。さあ神戸の街へ。最高のキラー女性、洋の街神戸、お楽しみいただけたでしょうか。よさこいチームかざみどりでした。ありがとうございました。ありがとうございました。誰かざみどり撤収。ありがとうございました。よさこいチームかざみどりの皆様、ありがとうございました。続いてのチームご紹介いたします。